さあ、始まりました。奈良ニュースです。今日のニュースは何でしょう。今日も不思議な景色撮ってきましたよ。あら、本当ですか。本当ですよ。いや、そのキャラ何。さあ、今日はですね、スタジオジブリの、あの不思議な世界観を感じさせるトンネルが、はいはいはい、誰も気配のない農道にありましたよ。なるほど、ジブリっぽいんだ。そう、ぜひちょっと今日はそこに突入してきましたんで、はいはいはい、ご覧いただきましょう。なるほど。はい、こちらでございます。京都府木津川市でございます。また京都行ってるやん。ヤマトでございます。うーん、まりしゃあないな。車道、ある車道をですね、スッと中に入りますとね、まあこの辺りで閑静なね、静かな街並みなんですけども、この農道の先にですよ、はいはい、いやー、ノスタルジックな、うわー、ほんまや、レンガの感じの。あ、そうなんです。これね、レンガ造りのトンネルがありまして、レンガ造りのものって、これ、まあ、明治時代とかに、はいはいはい、まあ、西洋の文化が来て流行ったっていうとこなんですが、この場所が、ほんまになんか田んぼとか、なんていうの、もう、何、里山っていうの、のんびりしたとこに、突如あるんで。そうよね、トンネルがある必要がない場所のような気がするんやけど。びっくりしたんですよ。はいはい、で、中入りますとね、あのね、すっごいジメジメしてて、ね、こういう虫さんたちもいて、これなんだと、もうなんぞやと思って。せやね、何のためにってなるわな、これ。ちょっと僕調査しなあかんなと思って、この周り調べたら、すぐに答えにぶち当たったんです。はい。実はこれなんですよ。あ、SL ですか？これ、そうなんです。その明治時代に走っていた蒸気機関車が、ね、こうやってなんか展示されてたのよ。はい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 。はい。これ実は明治の終わり頃、まあ、1898年ですか、この地域をね、蒸気機関車が走ってたんやけど。そうなんや。そうやね、渋いな。これめちゃめちゃ渋いでしょ。これマジで当時使ってたものだそうですけども。はいはい。で、これなんでこんなんが走ってたかって言うたら、実はですね、名古屋の方とか、東京の方から、関東の方から、大仏を参拝してもらうための、まあ言うたら、なんていうの、誘致のための、鉄道なんし。やっぱ当時の人たちのニーズに、お寺の参拝とか、神社の参拝が、めちゃくちゃ重要だった。はいはいはい。っていうのは、当時やっぱりエンタメとか、観光とかって、お寺とか神社の参拝だったんで。うんうんうん。ほんでね、考えてみてください。当時の人の交通手段って、足とか、まあ、馬ってそんななかったんちゃうか、偉い人とかしかないやんし。まあね、明治。そう。とかでしょ、すごい移動に手間かかるんで、正直あれなんですよ。伊勢参りとか、東大寺の大仏参りって、正直一生に一回っていう風な認識なんです。ああ、なるほど。しょっちゅう行けるとこちゃうんや。違うんですよ。それが、この蒸気機関車や鉄道の普及により、一生に一回が、一年に一回。はいはいはい、なるほど。ちょっと裕福な人やったら、一ヶ月に一回っていう感じで、めちゃめちゃ身近なものになったんですよ。それが、この、大仏鉄道。ああ、これ大仏鉄道なんだ。そうなんです。これ名前が大仏鉄道っていうふうに言われてるんですけども、すっごい大変なんですよ。あ、そう。作るの。なんでなの？山があったんや。そやね。ね、あれじゃないですか。僕らの奈良県っていうのは、ほんまに山がすごいいっぱいあるんですけど、そこをちょっと最短コース通ろうぜってことで、トンネル掘ることになった。まあまあ、そう、発想しますわね。むちゃくちゃ苦労したらしいよ。労力じゃなくて。もう昔から、まあ、山を貫通させるってことはしなかったけど、この鉱山とか、なんか資源を取るのに、めちゃめちゃ穴掘ってたんで、全然なんやろ、技術はあったんやって。もうすぐ上手に掘れると。でも何が一番苦労したかって言ったら、
山貫通させるっていうのが、うん、僕ら日本人にとったら、うん、もう他国の人に比べたらめちゃめちゃ抵抗のあることでした、うん、山神様がそういうことなんですよ。山イコール神様はいはい、はい、そこを貫通させるってありえへんと、うん、なるほどね。言うたらだって当時そのなんていうの、県から県に行くのって、まあ、当時は国と国ですけど、うん、峠越えとかね、うんうん、天城越えとかじゃないですか、うんうん、まあ、本当に山を越えるっていうのを手段を使って交通してたんで、うんうん、これどうなんていう。そうやろね。いやもうそうし考えられませんって。そう。反対意見が上がったでしょうね。あったんですよ。うん、ただ、当時は、明治時代ですよ、ね、はいはい。あの、古い迷信を否定して、うんうんうん、新しい時代を取り入れようっていう時なんで、はいはい、実はもうチャレンジしよう。なるほどね。ほんで必死になって、あの子って。うん。最初、とうとうおばあちゃん怖かったな。何こうやって祈りながら通ったんちゃう、このあのね、もうおばあちゃんもそうやし、全員そうやで、ひえーってなってやっぱひえーどころじゃないよ最初らへんは何ヘラヘラ笑ってるの神さんすみません言うて、あかんかん、そんなん全員絶対あかんよ、そのしかも、はい、今回このね奈良をこのライブテストを通る時の、あのトンネルっていうのが、うん、その山っていうのが、うん、あの黒神山っていう、あの神話にも出てくる、サフォー姫っていう人の、うん、まあすごい昔の霊験高い姫様の髪の毛がそこに埋まってるって言われてるところやから、余計怖いね。そうか。でもまあ大仏さんのためやから。で、もう思ったやろな。ね、それがなんか、私利私欲であったらちょっとまああれやけども、みたいなとこあったろうね。そうやで。うん、まあ日多分すげえ大変やったから。なるほど。ね。それで開通させました。うん、そしたら、もう年間ね、もうすごい人が来て、めちゃめちゃ賑わえてる。そうやろね。確かに。ただ、この大仏鉄道は、うん、なんと9年で、たった9年で廃線になりました。そうやね。もう今もう残ってないもんね、そんな名残も。しかも9年って早すぎるでしょ。はいはいはい。ね、あれ、誤算だったんですって、うん、トンネル掘ったはいいけど、うん、そもそも、うん、SL の一番の、あの、苦手なもんって、はあ、坂道なんですよ。登りね。はい。うん、で、人も安静するじゃないですか。うん、で、坂ぐーって登っていくじゃないですか。うんうん、エネルギーをめっちゃ使う、うん、途中で止まってまうこともあったらしい。いや、怖っ。ほんだら、どうすんねんしたら、うん、乗ってる人がね、うん、降りますよね。うん、ほんで、それでも動かんときは、後ろから押してたみたいなね、うん、話もあるんや、はいはい。ほんで、まあ、それで行ったと。うん、ほんだら、OK と思ったら、うん、ちゃうちゃうちゃう、下りや。うん、下りや、うん、ブレーキギューせなかったら、うんうん、もう老朽化がすごくて。ああ、当時の技術ではちょっとね。もう大変やった。難しかったと。そうなんですよ。まあ、そんなんで、うん、頑張ったんですけど、うんうん、たった9年で幻になってしまったんです。これはちょっと、記者にはちょっと厳しかったかもわからへんね。誰かはその黒川山の呪いだというふうに唱えた人もいたりいなかった。黒神山黒神山ごめんなさい、ごめんなさい。呪われなさい黒神山の。そうや。だったかもしれない。これ、もしかしたらですけど、うん、これ奈良あるあるなんですよ。史跡をちょっとどかして、なんか作ったら、ね、ミナーラとかもあるじゃないですか。うんうんうん、長屋王の邸宅の上に作った商業施設がなんかどんどん潰れてしまうとか、うんうんうん、もしかしたらそっちの説もあるんですよ。でしょうね。奈良も多いもんね、あのこう、この木を謎に避けながら走る道路とかね。そうやね。そうやね。うん、っていう苦労の鉄道なんです。ああ、なるほどね。はい、そんなね、鉄道の移行をやったと。で、そういうことか。ただですね、まだこの令和でも、うん、その、鉄道で使った遺構が、現役で活躍してるところもあるんですよ。え、現役のやつ見てください。これ例えば、さっきね、うん、続きなんですけど、うん、あの、鴨駅の横にある、うん、レンガ作りの小屋は、いいな、うん、かわいいじゃないですか。うん、これランプ小屋って言って、うん、当時ランプを照らすための油とかを入れておく倉庫やったんで、うん、で、僕はあの、この周りわーって撮ってたら、うん、実際使われてるんで、うん、燃料入ってねって今ね、っていうのもあったり、あとこれね、うんうんうん、昔のこれ使ってた橋桁が今でもあるんですよ。でね、うん、これすごいのが実際これ今でも JR 通んねん。ああそうなんや。うわ通ってる。そう、強度はすごいんや。これすごいと思うよ。本数はめちゃくちゃ少ないんですけど、たまたまね、
り合わせ取らせていただいた。これまさに奈良やと思うんですよね。なんか古いもんと現代がまだ共存してある、そんな意向を ね、そうこんなところにありましたけどもね。結構大変なんですけど、あの回ってみる価値ありますね。かもね、ちょっと好きな人は特にいいかもわかんないですね、で幻になってるから余計にいいっていうのもあるかもわかんないね。あ、そうやね。10年で終わって、余計ノスタルジックなスタンドバイミーができると思うかもわかんないですね。懐かしいこと言いますね、スタンドバイミー、ね、まあ、でも本当に一昔前の、まあ、昭和世代というんですか、昭和の、まあ、僕らよりもっと前の世代のなんか風景がそのまま残っているので、確かにぜひぜひぜひ行っていただけたらいいかなということで。なるほど、はい、ということで、大仏鉄道の今の風景をご覧いただきました。皆さんもよかったら興味ある方なんかは、巡ってみてはいかがでしょうか。ではまた次回お会いしましょう。さよなら。